キロ、福永雄一54キロ、13番ベン・ファクトリス450キロ、マイナス4キロ、岩田未来54キロ、14番エリザベス・ミドル436キロ、プラス8キロ、鞍上横山典弘54キロ、15番ウォーター・アイ・アイ430キロ、草原なし、秋山慎一郎54キロ、そして16番国のサンマデビュー戦です。4コーナーに向かっていきます。単独先頭8番ビーストアタックリードを1馬身ぐらい取っています。外目2番手に6番エムシー、4コーナーをカーブして直線、この後の間から4番ピンクムーン接近してきて、その外からは9番ルージュラプセル、11番ナリカイが前の争いに加わってきました。前が広がってきます。残り200を切るところ、こちらに8番ビーストアタックが粘るところ、ルージュラプセル、外から11番のナリカイ、チリチリと追い上げている。差が詰まれたのか、先頭となっている8番ビーストアタックリーンを1番進化2番進キープ、8番ビーストアタックリーンを仕切ってゴール、2着は9番ルージュラプセル、3着から遂11番ナリカイが粘っていたところ、最後外から13番ベン・アクトリスが追い込んできて、3着から遂が最後で接戦になっています。